ピクチャー。ちょうどよかった。みんなを迎えに行く手間が省けたよ。もしかして小羽の誕生日パーティーの準備もうできてる？あとちょっとってところかな。少し暇を潰してから向かえばちょうどいいタイミングになると思う。そういえばメイコが小羽の好きなものをいろいろ準備してるみたいだったよ。もしかして桃まんやごま団子？そう、ちょうどごま団子をあげるところだったかな。今頃お店いっぱいに香ばしい匂いが漂ってると思うよ。お店に行くの楽しみだな。よかったな、あずさは。うん。そうそう、今日のお祝いはこの前のサードイベントのお疲れ様会っていう意味もあるみたい。だからアキトたちの好きなものもちゃんと用意してあるよ。へえ、そりゃいいな。それにしてもあのイベントでのあずさわのパフォーマンスは素晴らしかったな。うんうん、ソロでのオープニングアクトすっごくかっこよかったよ。ああ、小羽のパフォーマンスがあったからこそあれだけの成功につながった。やりやがったなお前。自分でも今までやってきて一番全力を出し切れたような気がするから、そう言ってもらえるとすごく嬉しいな。あの、みんな、それにミクちゃん、どうしたの？お礼を言わせてほしいなって思って。お礼？うん、今の私があるのはみんなのおかげだから。私、みんなと出会うまでは胸を張って言えるようなちゃんとした夢を持ててなかったんだ。でも今はみんなと一緒にラッドウィーケンドを超えるっていう夢を追いかけて、たくさん練習して主催イベントもやって、毎日が夢のための大事な一歩みたいに感じてすごく楽しいんだ。だからこんなに夢中になれる夢をくれて、こんなにワクワクする毎日を一緒に過ごしてくれて本当にありがとう。ごはね、私の方こそ相棒になってくれて、一緒に夢を追いかけてくれて本当にありがとう。俺たちも毎日とてもいい刺激をもらっている。ありがとう、あずさは。あの時も言ったが、お前のソロはすげえ良かった。お前の歌で俺たちも上へ上へと引っ張り上げられてる感覚があった。俺たちならまだまだ高い場所に行ける。これからも4人で突き進んでいくぞ。うん。よかったね、コカネ。そうだ、メイコの店に戻る前にちょっと歌っていかない？話を聞いてたら今のみんなの実力を見たくなっちゃった。もちろんいいよ。曲は小羽に決めてもらっちゃおうか。ああ、今日はあずさわの誕生日だしな。それならあの曲がいいな。デイブレイクフロントライン。風もなく左そうな夜に君の声が耳元で揺らいだ感傷に浸ってばっか何も構わない笑えない日々を抜け出そうぜ君を連れ飛び出した風が通り過ぎて闇と混ざり合った君の笑い声が小さくなったそんなに響いてそんなんで生きていけるのかもう戻れないぜなんて揺らぎそうな思いはアクセルへこのまま人生を越してやる
ただ東を目指していく。13秒先も全くなくて精一杯僕は生きていく。何も後悔なんてないさ、前を向け、yeah! 止まらないさ、きっと光の末を、yeah!足が乱した星空胸を鳴らしている。眠らないよ赤胸チクロ。ぬるくなって見せだけ持っていく。無駄なもんは何もないさ、前を向け、yeah! その方がきっと笑えるさ。最前線飛ばせ僕たちは。昇る太陽その光を目指していく。幸せって今は分かんなくたって精一杯僕を生きていく。何も後悔なんてないさ、前を向け、yeah! 終わらないさ、一生僕らは生きてみて。いいね、みんなの思いしっかり伝わってきたよ。本当よかった。あ、いつの間にかお客さんも集まってきてる。これはあずさわのお祝いに来てくれたんじゃないか。絶対そうだよ。よーし、来てくれたみんな、一緒に小羽をお祝いしようよ。いいね、みんなも飲み気みたい。やった、それじゃあ全員で行くよ。せーの、小羽誕生日おめでとう。おめでとう。ありがとう、みんなもお祝いしてくれてありがとう。私ラッドウィーケンドを超えるっていう夢をいつか絶対叶えられるように、これからもあんちゃんたちとたくさん歌っていくね。よかったら応援してくれると嬉しいな。じゃ、そろそろ店に行くか。